みなささん、お疲れ様です。これはお菓子と蜂蜜ティーです。よかったらどうぞ。ありがとう。二人とも、とてもいい香りだわ。アクは肩を揉みます。あとこれ、癒されるって噂の動画だよ。にゃんちゃんの動画集。じゃなくて、今日は一体どうしたの？ゆきなさん、今日お誕生日じゃないですか。だから今日はゆきなにリラックスしてほしくって。パフォーマンスの維持には適切な休息が必要ですから。してほしいことがあれば言ってくださいね。そういうことだったのね。ありがとう、嬉しいわ。ゆきな先輩、今日お誕生日ですよね。プレゼント用意してきました。ありがとう富山さん。これは猫ちゃんクッションです。雑貨屋さんで見たとき一目惚れしちゃって、気に入ってもらえたら嬉しいです。絶対に大事にするわ。気持ちのこもったプレゼントだもの。